さあ、ということで、またちょっとレベル上げしてきました。お互い25になりましたね。で、ココロちゃんが、こちら、昇天の方を覚えましたと。まあ、俗に言う、昇竜拳かな。もう分かった人は分かっただろう。まあ、アッパー攻撃って言った方がいいか。昇竜拳。いや、どっちだろう。まあ、ね、まあ、そういう感じ。言ってしまえば。で、まあ、その、なんで毎回この、回を、マスごとに、レベリングしてるかっていうと、まあ、もちろんレベルを上げたいっていうのは一番あるんだけど、それとプラスで思想もね、欲しいし、あと何よりも、これ、死者回想6。それが攻めてるの。で、これ右のさ、第一の記録、第二、第三ってあるじゃん。記憶か、記録じゃなくて。これがね、このボス系になってくると、1回目を倒すと第一の記憶が明かされて、2回目倒すと第二、3回目倒してやっと最後まで読めるようになるっていう感じになってるんだよね、仕様的に。だから、前回これやったと思うんだけど、カルネでアデス、ナンバ倒したと思うんだけど、こいつの第三の記憶まで読むために、2周、して、レベルを上げてきたっていう感じだね、要は。で、まあ、あと、エピキュリアンもやったし、ここら辺も、動画では確か見せてないはずなんで、まあちょっと気になる人は止めて読んでください。いちいちちょっと、俺が読んじゃうと長引いちゃうので、こんな感じで。で、あと、日記も多分、気になる人はいるはずなんだけど、これは最初読んだよ。で、ここが、いつから動画に出してないんだか忘れちゃったけど、ここら辺も、俺はちゃんと、裏で読んではいるんだけど、ここら辺もね、視聴者の方は、ぜひ、止めて読んでいただいて、ちょっと、まあ、ストーリーの補足じゃないけど、そういうのもちょっと、楽しんでいただきたいなと思いますと。はい。まあ止めて読んでくれたでしょうってことで、またココロちゃんと電話でお話ししなきゃいけないっぽいので、誰に連絡しましょうか。ココロちゃん。ココロさん、繋がらない。いや、まあそりゃあんだけ重いこといっぱいあったもん。いや、まあレベリングは一緒に行動してくれてたけど、それはあくまでゲーム上の話ではあるからさ、ストーリー上だと相当重い話の直後だもんね。おっと、あれ、もしもし、レイちゃん、ごめんな。繋がった。あれからいろいろと考えたんやけど、レイちゃんとは少しの間一緒に行動しようって決めたやろ。もしよかったら、これからもレイちゃんと一緒にいてもええかな。私は構いませんけど。ほんま？よかった。まあ、いやって言われても勝手についていくけどな。それはそれで。探し回っても見つけられんかったあの女に、レイちゃんと一緒にいたら会えたんや。そんなのただの偶然ですよ。それでもええんや。偶然でも運でも神頼みでも悪魔でも何でも使ったる。アナムネシスに復讐できるんやったらな。まあ彼氏はゴミクズだったけど、それでも赤ちゃんはね、やられたというのは変わりないし、なんなら二度目やられたからな、目の前で。したい気持ち自体は変わらんわな。あんなゴミクズ彼氏との子供だったとしても、まあ子供に罪はないしね。まあそういうわけやから、また天国でうちと握手や。どっかで聞いたことあるな。そのフレーズどっかで聞いたことあるぞ。握手？僕と握手。新たな試練を追加しておいたから、その連絡じゃ。準備ができたら来るがいい。生き残った少女、
それと心からの希望で、心のイデアも未来のよみがえりに使ってほしいとのことじゃ。返品は受け付けん。受け取るがいい。いいやつなんだかなんなんだかわからんけど、いまだに。まあ悪いやつではねえんだろうなと思うけど。私は逃げない。ってことで、教団の鏡、鏡檻、鏡じゃねえ、鏡は金編だ、檻だ。さあ生き残ったと瞬間気持ち悪い音立てんの。もしかしたら今のところはミュートしてるかも。編集してて相当キモかったかもしれない。ミュートしてるかもしれねえな。まあいいや、行くわ。さあ今回も皆さんご一緒に、せーの、右手をスラース。イデアのことありがとうございます。気にせんといて。どうせうちはイデアを使って叶えたい望みとかないし。それにしてもなんか気味悪いところやね。また一気に雰囲気変わったね。それでも進むしかないです。と当然そうや。よう言うた。背中は任せとき。あれや、後ろからの不意打ちが一番危険やからな。ちょっと怖がってんな、これ。もしかして心さん、お化け屋敷とかダメなタイプですか？そんなわけないやん。むしろお化け屋敷に住んでもええとすら思うタイプや。それはそれでどうなの。では戦闘をお任せしますね。私は住みたいとは思わないタイプですので。おう、心姉さんに任せとき。いいのかな。なんだこの警告音。いや、真っ先に何の音だ。真っ先に後ろ下がったけど。奥から聞こえてくるみたいです。行きましょう。先に行ってください。行きましょう。先に行ってください。先に行ってください。ココドさん。おにゃー、かわいい顔したウニがおる。だったら変な意地張らないで素直に認めたらいいんです。怖いんですよね。ごめんなさい、めっちゃ怖いです。子供の頃からホラーとか苦手なんよ。勇気と殴り合ってる方がずっとマシや。レイちゃんはなんで平気な？ホラーゲームとかいっぱいやってますからとかやかな。私も平気ではないです。ああ違った。最初変国に引きずり込まれた時はパニックでしたし、でもいつからかあまり恐怖を感じなくなりました。もしかしたら心のどこかが。あ、いえ、そろそろ行きましょう。そやな。まあ何はともあれ進めるんだったらそれに越したことはね。ってことで、あら、陰気な場所だね。そうだね。またのご利用を。おま、そう、愛がね増えました。喜怒哀楽の愛で。もうね、あの見ちゃったんだけど、次調合であの必要な素材で楽が必要みたい。だから喜怒哀楽全部必要だねって。なんか新キャラ出てきたぞ。クソ強えんだけど。ちょっと固めだな急に。まさすがにそろそろ手応えなくなってきてたから、それ出てくるのかもしんないけど。あー、普通に愛だ。いや硬いな、ちょっとめんどくさいな。それでも進むしかないけど。なんだこいつ、絶対強いじゃんこいつ。またやだな。ほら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 。これ前も見たぞ、ケツ向け出て何もしてこないパターン。おお、しっかりしてくれ。あ、来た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 。あ、そういう感じ。爪でガードしつつ突っ込んでくるタイプ。呪文にこういうのいるけどさ。まあでもこいつはそんなだ。てかそうだ、心ちゃんのあの新技を
見せるの忘れてた。いきます、せーの、昇竜拳。以上です。あ、なんか蝶がいっぱいいる。何、え、ね、たきりは耐えられんな、迷惑かけたくな。序盤みたいに話しかけられるし。ここからお願い、出して、出して、出して。みんなセリフある。解放、また閉じ込めるの。檻がまた開く、順番に外へ。なんかみんな檻の中から出られない的なこと言ってんな。そういう話か今回。合図はまだ、うん、檻のサイレン、うん、なんだろう、さっきのあのサイレンの音が今回のキーっぽいな。あ、なんか新キャラ出てきたぞ。なんだお前、なんかガブガブしてる。なんだお前、なんだお前ガブガブすんな。そんな強くないのか。すげえガブガブしてくんじゃんお前。おっと、蝶々一人ずっとうちらの後をついてきてるな。邪魔なら殺しちゃえば。いきなり現れて物騒なこと言うな。ごもっとも。レイちゃん、レイちゃん、レイちゃん、会いたかったよ。確かに久しぶりだけど、そう、会いたいなら会いに来ればいいんじゃない。いや、まあ管理のあれとかあんのかな。しかも虫か。確かに。僕に会えて嬉しい、嬉しいよね。ねえ、ねえ。強要すんなよ。普通です。普通。お願いだ、教えてほしい。おお、この魂は面白いの。自意識が芽生え始めておる。理念が強いのか。誰か教えて。ここは自分は、この子、自分が誰なのか知りたがってます。レイちゃんの時と似たような境遇だね。それでずっとついてきてたんか。なんだか私の時を思い出します。うん、こやつはどうやら死者の魂ではないらしいぞ。教えて、自分は誰、知りたい。このままだとどうなるんですか。お主のように記憶と姿を取り戻し、力なき聖者として天国をさまようか。その前に肉体も死んで完全な死者になるかもね。死者になれば、これだけ自意識の強い魂なら勇気になる可能性もあるじゃろうな。助けてあげたいのは山々だけど、一切情報ねえもんな。やっぱり邪魔になる前に殺しちゃったら。どうするかはお主ら次第じゃな。思い出したい。教えて、自分が誰なのか。協力するやろ。ココロさん、いいですか。きっとこの天国のどこかにこの子の記憶があると思うんです。ええよ、どうせうちらも先へ進むんや。それまで守ったろ。ありがとうございます、ココロさん。蝶々の重りか、さすがに後ろにはついてこない。あ、もう早速。悪魔の
なんか、え、だいたいだ、早速勇気バージョン出てきやがった。ミスった。死ね言ったぞ、ストレートに。お前がやられちまえばいいんだ。ほら。ヘイヘイハー。じゃあこの一発を見舞いする。なんだこいつ。最後の最後まで死ね言ったぞ。なんか新キャラおる。なんだお前。今までお前その通常バージョンも出てこなかったくせに急に出てくるんじゃないよ。ワンちゃんめ。そんな強くなさそうだし。よいしょ。最後に昇竜拳。あれ。大戦。なんだったんだこいつ。エリア最後のボスでもないし。よくわからんわ。あ、記憶だ。あ、これってもしかしてこの子の記憶かもしれんな。この子っていうか、ほんまはすごい年上かもしれんけど、記憶。オン。ねえ、パパが持ってるその大きな絵本は何？おやつの時間が終わったら読んでくれるの？これか。びっくりした。今もう夜中の9時前ぐらいなんだけどさ、今この時間に選挙カー通ったんだけど。どういうこと？昼間やりなさいよ。平日の夜中に選挙カー通るってどういうことやね。まあごめん、ということでカットしました。パパ、お仕事でご飯使うの？そうだ。これには国が定めた法令について書かれているんだ。法令？それはな、法律と命令の。聖志郎さん、相手は5歳ですよ。5歳相手に法律とか。そうだな。守らなければいけないルールのようなものだ。廊下を走っちゃダメとか。偉いぞ、分かってるじゃないか。もしルールを破ったら叱られるだろう。父さんの仕事はな、ルールを正しく適用するように裁判で。正義の味方ってことよ。本当？パパ正義の味方なんだ。正義といってもそれは決して主観ではなく、明確に定められたルールを遵守して。こう頭のいい人ってちょっとこういうとこ下手だよな。ルールをちゃんと守るのがパパの正義なのよね。うん、まあそうだ。ママは？ママの正義はそうね、あなたを守ることかな。まずは虫歯から守るために甘いものを減らさないと。あ、それは減らさないとダメだね。虫歯は痛いからね。多分俺虫歯なったことないからわかんないけど。じゃあ言うなよ。ま、パンケーキ持ってかないで、まだ食べてるの。全部は多いでしょ、残りは明日ね。うん、私パパの正義の方がいい。思い出した、父さんと母さん。私は誰？やっぱりこの子の記憶やったんや。でもまだ足りないです。ああ、またあのサイレンや。これマジ何なんだろう。このサイレンが鳴ることによってあの蝶々たちは何をしてするんだろうね。何の音？何なんでしょうかこの音。すげえガチャガチャ言ってる。おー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 、開いた。やっとここから出られる。急がないとまた閉まっちゃうよ。なんや一体。ダメ、行ってはダメ。みんな待って、行ってはダメ。
行っちゃダメなことは分かってるんだ。なんでか。あ、そう言ってお前も行くな。行くな。心さん、追いかけましょう。追っかければええのね。オッケーオッケー。何なんだあの行列は。で、行っちゃダメってことはやっぱ勇気が何らかのあのサイレンかな使って魂を集めるために、ね、引き寄せてるのかな。おう、14話ぐらいだか。邪魔や。いや、出てくるんだ。見逃すつもりはないみたいです。それはこっちもや。何話だったんだろう。数えはしたけど途中から数え出したからそんな数えなくてもいい部分をわざわざ数えてもって話だけどな。これでとどめ昇竜拳。過去に怒られちゃう見失いましたまだまだ奥がありそうやな。仕方ない、闇雲に動かれへんし、一旦戻って体勢を立て直そう。あの子大丈夫でしょうか。信じるしかないな。でもこのまま行けば仲間になってくれそうなんだけどね。わーん。ただいま。頭撫でてほしいの。後でね。すんげえテンション低いな。あ、ニュース。ペンさん、いまだ意識戻らず。1年前にタトゥーの犠牲者を出したバス、滑落事故に、で、奇跡的に救出された、センさんが、昨日の追託式で突然意識を失い、病院搬送されました。センさんは、現在も治療中で、医師はまだ戻らず、予断を許さない状況です。事故による怪我はすでに完治しており、高校では生徒会に所属し、精力的に活動していたことから、突然の意識不明に陥った経緯は未だ不明です。トリックスター。なんか、なんでトリックスター。今までの話の流れからトリックスターは、まあ、想像つかないな。だよね、トリックスターだったらやっぱロキとか出てくるのかな。ダンマスマジョーか。あまりいい気持ちではないですが。マクドナルド何ちゅうマクドナルド変なとか言った。なんだマクドナルド。いや、まあもう多分もう世界中の人がそうだろうけど、マクドナルドって聞かれたらもうあれしか浮かばないっていう、もうある種一種の洗脳に陥っちゃってるのかもしれないけど、マクドナルドって本来どういう意味なんだろう。いや、そういう言葉があるってことは、つまりそれすなわち何かしら意味がある言葉のはずだから、多分あるんだよな、マクドナルドっていう。やばい、もうハンバーガーとポテトしか浮かばないよ。そしてこれ一匹ワンワン、一匹しかいなかったワンワンで、これね、あれ、あんなめちゃくちゃ突進してきてたあいつ乗らねえんだの。なんなんだ一体。ちょっと前に進むんだ。トリックスター早くあの子、多分センちゃんだと思うんだよね。ちょっと助けてあげたいから、もうさっさと行こう。気になる。すげえ気になる。あ、忘れてた。行きますよ。せーの、右手スラッシュ。え、早速じゃん。しかもお前。戻りたい。あれ、また違うやつだけど姿は一緒って話。暖かな現世。おっと、ショータイム到
すいません、展開が読めません。名が出る、魂が壊れ、な、もうつまんない、こんなんで終わりかも。話の流れが読めないけど君誰ですか。これじゃエキサイティングできないよ。超エキサイティング。もっと鬼ごっこをエンジョイするつもりだったんだけどな。消えた、くな、助け。だったら鬼ごっこはやめね。痛い、助け。次はお医者さんごっこなんてとっても楽しいかもね。怪我した患者さんには手術だよ。楽しくなかった。これいまいちだね。お前陽気か、そっちサイド。お前味方かと思ったら遊んでくれる人誰もいなくなっちゃったよ。だからアナムネシスと同じサイドってことやな。いや、てっきりこいつが急に出てきたから味方になるのかと思ったけど、やっぱ味方になるとしたらセンちゃんだよな。センちゃんかどうなのかもいまだ分かってないけど、勝手にセンちゃんって仮で呼んでるけど。もしかしてこれが話に聞くかくれんぼ。とっても楽しそうね。だったら鬼はナナが鬼だよ。ナナナ、何ナナナって。これってとってもエンジョイでエキサイティングね。あ、お前がナナナなの。何ナナナって、名付け方独特。やっほー。ここは相変わらず不気味やな。もっとホスピタリティのある装飾にはできへんのかな。あ、今の一連の騒動があった直後にこの場所に湧いたんだ二人とも。ようこそって書かれた縦看板とかさ、それは逆に怖いですけど。これはそう、我が主、どうしたヘラクレイトスよ。びっくりした、急に守護者出さんといてよ。勝手に出てきたんです。周囲に勇気の痕跡が残っている。2体分だ。ここに2人の勇気がいたってことですか。それでどうなったんです。私はどうすれば。痕跡があるという事実を述べたまで、推測や助言は我の役目ではない。いや、そこら辺手伝ってくれよ。融通とか聞かないんですね。相変わらずだな。レイちゃん、さっきからどうしたん。はい。いや、なんでもないならええんやけど、悩みとかあるんかなって。今の一連の流れを見てそう思う。あ、それよりもここに勇気が2人いたみたいなんですけど。あ、もしかして会話聞こえてない。二人だけの会話になってる。そういうこと？あ、言われてみれば確かに心ちゃんが、ねえ、守護者の大技出した時に喋んねえけど、レイちゃんの時喋るんだよね、一緒に。あ、確かにあの双子ちゃんが特別みたいなこと言ったけど、そういうこと？へえ、気配でもあったん。よく気づいたな。共食いしようとして共倒れになったんかもな。この辺りなんか嫌な感じがするわ。先を急いだ方が良さそうよね。そうですね。記憶を探しているあの子も見つけないといけないですから。今まで気づかなかったけど、そういう事実がまさかあったとは思いませんでした。えい、まあ行こうか。住めばわかること。あ、蝶々いる。
ってことはこっちで正解か。結構さまよってるけど、いやもう一旦撮影中、今はもうねえ、もうだんだん道も増えてきて迷路になってきたから、もうねえオフでレベリングの時に来ようと思ってもだいぶスルーしてきてるんだけど、馬に合わなかった、檻が閉じた。やっぱこっちで合ってるっぽいな。とはいえこっちかな、正規ルート。いるのはいたけどって感じだな。一人も見つからないよ。また来た。見つけてもバナナが近づくと飛んでいっちゃうし、こんなのちっともエキサイティングでもエンジョイでもないよね。どうエキサイティングエンジョイ。ただ一体だけのやつ。いいのかな。ああ、ノーエンジョイだよ。ノーエンジョイ。走り方やべえなあれ。いや入れ違いなんだよな。この辺りは何もなしか。あの時のサイレンでほとんどの魂はどこかへ移動したみたいです。ここに残ってるのは取り残された魂だけやな。みんなサイレンに誘われてどこへ行ったんでしょうか。多分このエリアの出口ちゃうかな。もっと仮想へ行くための。ここって前に来た時は普通に魂の通り道やったから。すっかり様子が変わってもうたけど。ココロさん、先へ行きましょう。そやな、記憶を探してるあの子がおるかもしれんし、妹さんも。はい、行きます。オッケー。じゃあ向かう、多分これが最終階層だと思うんだよね、このステージ。お、すっきりしないよ。あ、やっと出くわした。やっと一人見つけたのに弱すぎ。遠くに遊びがいのありそうなでっかい人がいるんだよね。行ってみようかな。グガ。え、グガ。不意打ち。何言ってるかわからないよ。あら、出くわしちゃった。なんやこれ。勇気と女の子。ん、女の子ってナナナのこと。あれ、レイちゃん気をつけるんや。輪っかついてる。こいつ人型の勇気や。レイちゃん、レイっていう名前なんだね。あ、なんか目つけられちゃったよ、なこと言うから。我が主よ、外見に惑わされるな。分かってます。初めてアナムネシスに襲われた時と同じくらい心臓の音がうるさいですから。ごめん、今ちょっとマイク触っちゃった。ごめん、タブ入ってる。やっと出会えたよ、ナナナとたっぷり遊んでくれそうな人と。これマジでやり合う。勇気なら遠慮はせえへん。うちがぶっ倒す。さっきから気になってたんだよね。何が。逃げるんか。そこのお腹出してる人はなんでナナナの邪魔するの。それうちのことか。腹出してるんはお互い様やろ。今はナナナとレイのショータイムなんだよ。部外者は舞台に上がらないでほしいよね。そんな勝手に決められても。え、私部外者。ええか、うちは勇気を絶対に許さへんって決めてるんや。あんたがどう思うと、勇気がいるなら全部うちの舞台や。はぁ、つまらないよ。さっきまでは楽しめると思ったのに。
あれどこ行くんや。ここも飽きたから。そうだね、レイが喜んでくれるような可愛い遊び場を用意して待ってるよ。全然嬉しくないです。なんでこうレイちゃんは巻き込まれ体質なんだろうな。ならレイにいいことを教えてあげる。この奥にでっかい人が大きいお口開けて待ってるから、食べられないように気をつけてね。大きいお口。お腹出してる人は食べられてもいいよ。だからお前もやろ。レッツエンジョイ。 See you。 何だったんだあいつ。なんなんやあれ。フェレスといい、レイちゃんいつも変なのに好かれるな。あなたもそれに多分含まれがちだと思いますが。人のこと人のこと言えないやろみたいな。あ、いえ、無自覚でしたら何でもないです。変なの、変なのにカテゴライズされちゃってるって心ちゃん。でも気になることを言ってました。この奥に何かがいるみたいです。サイレンの場所やな。覚悟を決めて進みましょう。ここで終わんのか、気になる。またニュース。はい、ニュース。強盗殺人罪で服役中だったトマス・京介受刑者が刑務所の非常事した件について、刑務所側は大変遺憾であり受刑者の管理に一層留意するとコメントを発表しています。京介なんで死んだんだよ。ワン、なんか最近セレマに冷たくない？ご飯忘れてた。すぐ用意するから。なんかレイちゃん最近冷たくない？いやでもなんかホラーとかそういうのをだんだんとなくなってきたみたいな感じ、怖くなくなってきたみたいなこと言ってたけど、だんだんとレイちゃんの感情なくなってきてない？ちょっと不安だよ隊長さん。心も